最悪だ。政府が国民に言わない世界ワースト1位の闇。1つ目は若者の自殺率。 G7 の中で15歳から34歳の死因第1位が自殺なのは日本だけ。その差は世界と比べるとなんと3倍。この異常値の原因を世界から問われた際、厚労省ははっきりしたことは言えないが分析が必要な課題ですとだけ伝えて、その後何も変わっていない。そして2つ目は引きこもり率。日本に146万人いる引きこもりはかつて若者の問題とされ、40歳以上は調査の対象外だったが、実際調べてみると40から60代の引きこもりは50人に1人の割合。これは先進国の中で最も多い数字だ。お次は一人親家庭の貧困率。実は日本の新ママの就業率は世界トップクラスに高いのに、なぜか貧困化が進む。その原因は養育費の未払いと非正規雇用者の低賃金労働。人一倍働いても平均年収の半分以下で暮らす一人親世帯の数は年々増えている。そして最後はシニアの税負担率。 G7 の国では現役時代の8割の年金が支給され、高福祉国家の北欧では医療費、介護費、老人ホーム全部無料。しかし日本は高齢者の税負担率がどちゃくそ高いんだな。